はい、ズーチャンネルをご覧の皆さん、こんにちは、こんばんは、おはようございます。吉田騎士でございます。ということで今週も始まりましたガチバトルということでございましてですね、なんだ今週も春樹バトルしていきたいと思います。はい、ということで、早速いつもの二人をご紹介したいと思います。アラウンドフォーティーズのお二人でございます。どうぞ。で、落とせなかった。ヤフオク、これ落としたかったんだよな。まあ今日もくつろいでいらっしゃいますね。なんだよこいつ、邪魔しやがって。途中で上げ上がりましたよ。なんだよくそ、邪魔はやめろいや実はガチだったりします。あ、ほんと？ほんと？今のも上がっちゃった。棒読みめっちゃイライライラっとしてて、邪魔はやめろって言ったんだけど、いや、ヤフオク見てみようかなと見たらすごい上がってましたあんなこと買えねえよ。俺ヤフオクやったことないんですよ。何ですか？昔あんだけど、はい、そんなすぐ入札できるやつだし、はい、あの勝負したことないんだよ。あ、本当ですか？あ、そうなんですか。結構ね、終了10分前とか、ね、終了10分前じゃない、終了5分前から緊張しますよ。結構勝負ですよ。みんな5分、それから3分前とかでずっと待ってますから、うん、そうこう、はい、ぐーっと上がって上がります一気に。で、ピローンってきたらもう上がっちゃうんで、うん、そしたらもうアウトです。手に入ります。俺売ろうかな。ほう、何売るんですか？いや、だから昔行ったやつがあるじゃん、はいはい、田川寛太と一泊40万とか。ああ、なるほどなるほど。あれやろうかな。なるほどね。全然入札がなかったんだけど、うん、お金欲しいんだよ。最近はでもね、楽になったんですよ。即決価格っていうのがね、うん、やってる人結構多くなったんで、うん、でその金額で入札するともうその場で即決。そう、でもそれは本意じゃないんでしょ。だから安く落とせた時に快感を覚える、うん、そうだからもう即決を見る人は買い物です、うん、そうあ、なるほど。ほぼ買い物でございます。なるほど、うん、どうですか僕の40万円。はいはいはい。どうですかね。即決いくらですか？え、即決価格。そうだな、設定ね。25万。25万。いや、一泊40万って言っときながら即決価格25万ってだいぶあれですよ。即決価格が25万だ、うんうん、で25万以上がならないんですよ、もう、うん、あ、そうなんですか。そうです、そうです。だったらまあ50万ぐらいに設定しといて、うんうん、40万って言っときます。なるほどなるほど。そう、だから最初0円からって設定する人いるんですよ、うん、それ0円、まあ例えば1円とか、うん、そんで即決価格を見ると50万とか。でも50はちょっとね、うん、どっちも重いな。なるほどね。20万ぐらいにしてもらうか。なるほど。だいたいそもそも即決価格言いますか？え、でも3万ぐらいで1泊使って結構しんどいよ、うん、それで3万って。そうすると加減を下の限界をもうちょっと 上にしとけばいいんですか、うん、じゃあ20万から20万から。え、じゃあもう最初は20万の設定で、うん、即決価格なしで、はい、なるほどね。なるほど。もうそれで、うん、いろいろ物資を買って熊本に送ろうかな、うん、なるほどなるほど。今お金ないんですよ、うん、なるほどね。俺、うん、はいはいはい。前回の東日本は実は、ね、30万ぐらい持ってたの、はいはいはい、はい、俺ね、はい、それでなんかいろいろね、はい、なんていうか生活費だったりするんやと思ったんだけど、はい、俺全額ぶち込んじゃったんですよ、はい、なるほど、はい、なるほど。うん、どうせ遊ぶ金も入ってるし、うん、はいはいはい、ね、いろいろある中で、うんうん、もうそれはもうぶち込もうって言って、なるほど。ほんである自民党の人間に持ってったんですよ、はいはい、うん、届けてくださいって言って、はい、うん、ありがとうございますって、はい、その時はなんかいろいろあれなんだけど、はい、1ヶ月後ぐらいにね、はい、そのなんかいろいろ回るじゃない、はいはいはい、政治家、はいはいはい、イベントとか、はいはいはい、で俺見たら、そのままスルーしましたからね。マジですか？ということはということですね、うん、ということは、うん、持ってきました、僕がって言うんだけど、うん、それのうちの結構な金額分は俺のなんですよ、うん、なるほど、はい、でもそういう評価席に俺使われちゃったと貢献しただけで、はい、でも本当だったらね、うん、名前まで覚えろとは言わないけど、うん、この前どうもありがとうございました、うん、持ってきましたよって言ってくれればね、うん、まだこの人も応援しようかなと思うんだけど、うん、はい、スルーだったもんね。はあ、あれおかしいなと思って、もう一回、別に俺行ってほしいってわけじゃない、はい、ないんだけど、もう一回行ってもそれでもスルーだった。はあ、あ、なるほどね。うん、自民党の、なるほど、うん、自民党でした。わかりましたね。そういうのがちょっとね、その例えば都庁に預けるとか、うんうん、まあ、そういうところになんかこうボランティアのところに預けるとか、うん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 、
ちょっと我が家たちそういうのちょっとあれだったんで、手応えあったんで、うん、行きました。そう、それが一番。現場でもそれができなかったら、はい、次はね、あの政治家とかあんなに持ってっちゃダメだよ、ダメダメ、うん、全部自分の手柄にするよ、うんうん、そうそうそう、手渡しが一番、そう、手渡しか、もしくは本当にそういうので、うん、ボランティアでやってる人のところに送る方がいい、そうです、あの、お礼言ってくれじゃないんだよ、うん、あのね、何を言ってるかっていうと、うん、お礼を言ってほしいんじゃないんだよ、はい、うん、そうですね、それをてめえの手柄にしたっていうとこが許せないんだよ、うん、俺、なるほど、そうですね、うん、うん、ね、その、なんていうのかな、わかる、言ってること、わかります、わかります、わかります、お礼なんか言ってほしくないんだよ、はい、うん、そう、別にそんなもん全然言ってほしくないし、はい、そんな気持ちなんだから逆に持ってってくれてありがとうなんだよ、うん、俺ら行けないからって、はい、うん、うんうん、でもやっぱりね、はい、その物資持ってった時に、うん、点数稼ぎで行ってんだろっていう話なんですよ、はいはいはい、政治家だから、なるほどね、ね、ほ、うん、なら点数稼げたんでしょって、うん、はい、うん、そうですね、そうでしか考えらんないじゃん、政治家なんて行くのなんて、うんうん、まあね、そうですね、ほなら、それぐらいのあれはやっとけっていうのってビジネス、うん、はいはいはい、はい、うん、俺それからね、ちょっと自民党とっていうか、ね、政治家って鬱陶しいなと思って、はいはい、うん、なるほど、うん、あれ実際の話、うん、はい、じゃ政治家なんかに持ってっちゃダメだよ、そうですね、うん、本当にろくなもんじゃないよあいつら、うん、そうですね、それだったらもうそのまま直接ね、そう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 、そういうところに、うん、手渡しでこう渡しに行って、ズバリ言ってあげるよ、うん、政治家はよっしゃ点数稼げると思ってると思うよ、なるほど、こういう震災とかでね、そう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 、チャンスだぐらい思ってる、ね、うん、思ってる思ってる、うん、絶対思ってる、うん、うん、そうですよ、ね、だってさ今民進党、あ、民進党ありますね、うん、なんかめっちゃチャンスと思ってるはずだよ、はいはいはい、ここで点数稼いでって言ってね、うんうん、前回の自民党がそうだったじゃん、はいはいはい、うん、ね、だからもうそういうのに任しちゃダメだよ、ね、うん、そうですね、うん、こんなこと言っちゃっていいのかな、いいんじゃないですか、またいろんな圧力かけられるかも、あの、東日本の時は民主党でした、そう、民主党が政権持ってて、グワ、はい、ーってね、はい、いろいろもう総攻撃されたわけですよ、うんうんうん、ね、あれどこの政権やったって同じことになってる、まあ同じでしょうね、うん、で菅さんのやったことっていうのは本当にアホだと思うけど、うん、誰かは絶対ポカしましたよ、うん、でもそのポカが民主党はアホが多かったんですよ、はいはい、そのポカでも許されるポカと、うん、ね、本当にバカだねってバカにされるポカを民主党はやりすぎただけなんですよ、はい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 、うん、勘違いしてて、はい、うん、だからそれを考えると、うん、だから自民党に持ってったんですよ俺、なるほどね、自民党の人に、うん、はいはいはい、うん、でも同じ同じ、うん、うん、あのね、本当にね、こういう場合はね、政治家じゃないっすけど、うん、一生懸命やってる自衛隊の人とか、はい、警察とか消防署の人たちですよ、そういうとこ、うん、政治家なんてほんと役に立たないよ、うん、うん、ね、そうそうそう、あんなの集めてどうのこうのなんて点数稼ぎなんだから、うん、うん、だったらずっといろよって話だから、そうですね、まず現場にその人はいませんね、いないいないいない、女も行って、すぐ帰ってくるよ女、はい、女、じゃあずっといろっつうのって、うん、ね、ね、状況が収まるまでね、うん、いないいない、すぐ帰るから、うん、うん、なんか誰かとこうやって写真撮って、はい、ね、ほんで有権者ね、講演会の人に行ってきましたっていうなんかチラシ見て、はいはいはい、届けましたっていうのブワーチラシ巻いて、うん、次の選挙お願いしますなんだから、はい、あんなやつらだよ本当にそうですな、政治家なんて本当に日本の政治家なんてクソ以外何者でもないよ、なるほど、うん、だってそうでしょって、うん、うん、ね、今なんかでもいろんなこと隠してると思うよ、はい、うん、そうですね、今日ちょっと日にちがずれたけれど、はい、俺はそういうの大嫌いですね、うんうん、ちょっと許せない時が多いです、はい、政治家の方、うんうん、絶対利用してるんだもん、そうですね、もうこういう時 の、 その、ね、政府だとか、うん、政治もそうですけどもその、ね、うん、メディア的なあれも、うんうん、だからこういう時のそういうの大嫌いなんですよ、そうでしょ、はい、だからロックンローラーっていうかロックバンドとかが弱すぎるんですよ、うんうん、そうですね、うん、どうせこの時に次歌うとしたら絆でしょ、はい、うん、そうですね、ね、お涙ちょうだいの、うん、そうですね、誰も喧嘩しろなんて言わないんだよ、はい、うん、戦えとかも言わないんだよ、うん、うん、でも今九州の人らが苦労してて、はい、どうしようって言ってる時に誰が戦えるんですか、うん、これはおかしいって言って、うん、ちゃんとね、いろいろその保障とかね、はい、そういう援助とかそういったものを、はい、や
やってないわけですよ、はい、多分、うん、ね、ほらそれを戦える人間って言ったらそれ以外の人たちでしょ、うん、一緒になって絆でーとかさ、はい、みんなでーテリトリーってバカかお前らはってロックやめろって思いますよ。せー、うん、戦える人間が戦わないでどうすんのかって、うん、っていうふうに思いますよ。なるほど。だから政治家で誰も怖くないから好き放題やるんですよ。はい、そうですよね。ね、こうやって戦う人間がいないから、うん、ね、一緒になって絆が、そうですね、絆ですよねって言って、うんうん、それだけ言ってれば大丈夫って、うん、ロックバンドは反省しろって全員。なるほど。こうなったからよし、じゃあこうしようっていうのがちょっと違うんですよね、うん、自分の方になってきてるんですよね、うん、自分の方になってきて、それが大きくなってそれをやろう、うん、で、それをよく見せるんですよ、うんうんうん、そうですよね。そううん、絶対こんなのね、賞味の話、その芸能人とかもどんどん売名でいきますよ、はい、杉良太郎さんみたいに、はい、お売名ですよって言って、はい、じゃああなたも何十億もやってみなさいよって言うんだったらかっこいいですよ、はい、ね、これからどんどんですよ、はい、売名芸能人がね、はい、いろいろ絆がとかなんとか言い始めるんですよ、はい、うん、はっきり言ってね、東日本でも今頑張ってる人いますよ、はい、有名な人でも、はい、もちろんね、うんうん、その人どんどん取り上げてあげなよって、うんうん、ね、ほんで無名だろうが何だろうが言って歌歌ったりとかね、はい、いろいろやってる人がいて、そんなには全然スポットライトが浴びないんですよ、はい、うん、うん、そうですよ ね、うん、それはね、誰かが何か大きい声で言わなきゃいけないですよ、はい、うん、そうですっていうふうに思いますよ、はい、うん、そうですね。あれ、俺結構ピーなこと言ったりして、いや、いいと思います、いや、いいと思います安倍さん、なんとかした方がいいですよ、うん、いや、あの、やたら自粛をアピールする人もいるじゃないですか。あ、なんかこう、なんですかね、あの、必要な自粛っていうのは、うん、それはもちろん大事なんですけども、うん、やたらめったらこう、俺は自粛してますアピールって、うん、それで自粛になってないですよね。あ、なってない、うん、なってないですよね、うん、結局タブーになっちゃってるから。そうですね。だから声も上げられないんですよ、うんうん、そうですよね、実際の話ね、うん、あの、東日本の時に被災地の人が言ってましたね、うん、あの自粛自粛でみんな何も やらなさすぎて、それはが逆につらい、うん、逆に東京とかそういうところで、うん、騒いでもらって、うん、あそこには光があるっていう風になった方が俺たちは希望になるって言ってましたね。でもそれは騒げないな、まあ、騒ぎすぎてもあれですから、ね、それは騒げない、うんうん、だからまあ難しいところなんだけど、うん、まあ俺らもなんかね、うん、やらなきゃいけないなと、ね、いうふうに思ってますので、そうですね、九州の人頑張れ、はい、本当に頑張ってください、はい、ね、いうふうに思ってますよ、うん、はい、ね、政治家もっと頑張れって言って、うん、ほんでロックやってるやつはもっと頑張れって言って、はい、そうですね、うん、うん、ね、はい、本当にと思います、うん、ちょっと家族、あの、髪を何とかされた方がいい。何ですか。なんか妖怪アンテナがいっぱい立ってますんで、うん、だから怒ってるんです。あ、なるほどね。ド発展がね、うん、いや本当に、はい、Facebook でも面白いんだよ、はい、うん、うん、この後に及んでまだそう遊んでまーすみたいな、もうね、俺ね腹抱えて笑っちゃったそれ。なるほど。この頃で一番笑ったんじゃないかな今それやるかこれやるって、うんうんうん、ね、俺らだって本当はね、うん、ライブの告知とかやりたいんですよ、はいはいはい、でもそれは無理じゃん、うん、来てくださいって言って、はい、来てください頑張ります、何月何日ライブよろしくお願いします、はい、やりたいっすよ、はい、ね、うん、期間も短いし、はい、ね、そうですね、でもそれはやれないよね、うん、普通、うん、だからみんなに来てくださいって言うのもちょっと俺心苦しいと思って、はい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 、それはね、うん、もしその人に九州に知り合いがいたりとか、うん、家族がいたりしたら、うん、それどころかってなるじゃない、うんうん、そうですね、ねえ、めっちゃ今苦戦してるんですよ俺だね。でもね、フェイスブック見たらね、はい、はい、はいはい、今ハワイに旅行に来てますみたいなね。もうね、バカ負けした。腹抱えて笑っちゃったもん。うん、いや面白くて笑ったんじゃないのよ、うん、バカにして笑ってんだけどね、うん、これは笑ったな、ね、だからみんなね、GTG の人気みんないい子ばっかりだから、はい、もう賞味地味なんしかあげてないですよ、はいはいはい、現状ね、はい、あのお子さんと今ご食事に行ってますみたいな、はい、それぐらいでスッと終わってますよ、はいはい、ね、あのもうバカ負けするよ見てたなるほど。俺もね、いいね押してやったもん逆に絶対押さないじゃん俺、はい、押さないですね、ね、うん、俺逆にいいね押したもん、なるほど、ね、いいもん、うん、すごい笑えたもん
すごいですな。だこの2日間、はい、ね、あ、まあ震災起きてから2日目なんだけど、はい、うん、やっぱり笑えないっすよ、うん、笑えないですよ、うん、どうしよっかなーっていう、うん、そのいろんなね部分、なんかやれることがあるかとかいろいろ考えますよ、うん、一応こうやって表に出てるから、はい、ね、そうですね、だから笑いっていうのがないですよ、うん、楽しいとか、うん、ね、でもそれ見た時にね、もう今ちょっと感謝してるもん、うん、すっげえ笑ったもん俺もここまでバカになるとダメだな。なるほど、なるほど。ここまで状況っていうか空気読めない、はい、そこまでリア充をみんなに世に広めたい、はい、この顕示欲、はい、これは見習わないと。なるほど、なるほど、うん、だからいまいち俺ら売れないんだよここまでしないとっていう、ここまでしないとダメなんだよ。ほんでそういうのに限ってちょっと小金持ちっぽいんですよ。はいはいはい、なるほどね、うん、あれが、はいはい、だから俺ら貧乏なのはそこよ。なるほど、なるほど、うん、金持ちになるんだったら、うん、そういうもう人のことなんかどうだっていいのよ、はいはいはい、もう自分がここまで来たっていうのを世に知らしめるぐらいのズーズーしさがないと金持ちにはなれない、うんうん、なるほど、そのそこまでのズーズーしさ、そう、うん、ズーズーしい、うーん、ていうかまあ人の気持ちを考えない、考えない、状況を読まない、はいはいはい、我っていう風にやってれば、ね、それは金も稼げますよ、うん、なるほどね、なるほどね、いい勉強させていただきました、はい、なるほど、本当にね、熊本の人頑張ってください、頑張って、うん、あれじゃないですか、監督のもなんか最近ね、うん、なんかあれですか、体を考えて、はいはい、なんか緑虫的な、うん、緑虫的なっていうか緑虫、はいはい、なんか飲んでるそうですね、うん、それって何ですか、 どんな感じで飲んでいくんですか、もうギリギリの話題だねそれいや、あのすごく 目に入ったんで、いや話題変えるのにはギリギリだね、そうですね、うん、これ以外だとちょっとあれだし、ね、今言ってたのは何だったんだっていうのもあるし体調はどうですかみたいな、はいはい、そうですね、これ、はい、緑虫飲んでるんですよ、はいはいはい、これすごくよくて、うん、最近ちょっと顔痩せてません、そうですね、だんだんね、うん、うん、実は何もやってないんですよ、うん、はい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 、走ったりとか、うん、うん、これだけしか飲んでないんですよ、これね、1錠ですか、いや、1日6錠6錠6錠を飲むわけで、はい、でワンカプセルに緑虫がうじゃうじゃいるわけですよ、はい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 、うん、市販されてるやつはもうほんのちょっと、いや、これがわかんないんだよな、はいはい、はい、うん、なるほど、やっぱりだからもう緑虫ラブ、なるほど、もう俺今体中に緑虫に侵食されてる、もう大量のプランクトンがね、もうすぐ脳に緑虫が侵食してって、なるほど、俺が勝手に動くよこうやってあれあれおかしいぞって言って、ゴビン、ゴビンに緑、緑って使ってそうそうそうやっぱり俺頑張る緑よあれおかしいよって、緑虫の、ね、あの着ぐるみ着て、そうそう、あれ俺なんか言った今いや今緑って、いや言ってねえ緑よ俺今言ったじゃんだんだん俺緑になってるから、ね、そういうふうに侵食されていく、そうそう、体も、はい、ある日ガチャって入ったら緑なの男がこうやってあの緑虫って植物と動物の合いの子なんですよ、うん、中間にいるんですよ、はいはいはい、うん、もうそんな状態なのが、はい、この家でこう横たわってますよ、まあ言うてプランクトンですからね、あれ、うん、やつらは、そう、プランクトンも大量に飲んだら侵食するんですよ、ね、もうどっから切ったってガメラみたいに緑の血出すよ、うん、俺、なるほどねいやいや、緑虫が緑の血というわけではないけどとは思いますいや、だからもう血液まで緑だから、なるほど、はいはいはい、緑虫だ、なるほどね、うん、はい、もうどっから切っても緑虫がプシュープシュー、なるほどね、ということでね、はい、おすすめらしいんでね、はい、はい、ということで、はい、じゃあ、熊本頑張れということで、はい、我々も張り切ってバトルしていきたいと思います、はい、頑張ります、はい、さて今日のバトルは、はい、今日のバトルはまあ、あのいろいろ考えましたけれども、はい、たまにはこういうのもいいんじゃないかと、何でしょう、動画鑑賞会、ほう、見るだけでいいんですか、うん、見るだけでいいです、ほうほう、うん、それはバトルになるんですか、うん、どういうバトルになるんでしょう、なんかね、あ、分かりました、 X ビデオを見て、うん、はいはい、あの立ったら負け、あ、とうとうそっちに行っちゃいますかとうとうあのね行くとこまで映せないでしょ、え、映せないでしょ、いや映せないっていうか、まあ、動画自体映せないけど、ね、あかんでしょ、うん、あのなんか聞くところによると、うん、どこでしたっけ、タイでしたっけ、なんかどっかの外国の CM かなんかが非常に泣けると、うんうん、やった、いやいやちょっと嫌だよ、あのね、ガチで泣けるらしいですね、我が輩、あのね、あのないくつか見たことあるんですよ、あれダメダメダメなやつがある、俺も知ってる、ダメなやつがある、俺 Facebook で紹介したりしてるもん、あ、本当ですか、あのね、あのタイの CM でしょ、うん、アジアナンバーワンですよ、なるほど、うん、アジアナンバーワンのいい出来ですよ、うん、
あれ世界中誰が見たって言葉は分かんなくても泣く、うん、なるほどね、分かってすの、あのね、日本、実は日本が一番ドラマは俺最低レベルだと思う、はいはいはい、言ってますもんね、うん、あのトップは泣ける、うん、泣かすことがうまいのは多分タイだと。なるほどね、うん、どんなもんなのかと、はいはい、検証も兼ねてですね、そのタイの CM 鑑賞バトルをやってみたいと思います。と言いますとどういうこと？要するに、あのいち早く泣いた人が一人勝ち。我が輩はもう年取ってね、もう累積が弱いんだ本当に。わあ、ダメなんですよ。こう見えても俺プロですから。まあまあまあね、そうです、ね。ああ、これは泣かしにかかってるなとかいうなったら泣かないですよ。なあなあなあ。もっと言えばキャラっていうのもありますから、はいはいはい。俺が涙流したらまずいっしょ。うん、まあそうですね。俺はもう涙なんか流さないから。うん、なんでかわかる？うん、田川だから。マシンだからだ。なるほどね。忘れてただろ。そうですね。ね、そういえばそんなネタもあったなと思って。みんな多分書き込みで俺がなんでかわかるって言った瞬間にマシンだからって書いたと思います。ね、あなたがタガだからって言ったらダメでしょ。ね。俺は泣かないですよ。ね、僕もね結構自信ありますよ。うん、あの泣き、ね、一番泣くよね。いやいや。俺がよく言ったらそれ、ね。ぶっちゃけね、ぶっちゃけで言いますけど、あの数年前にね泣ける分だけの涙はもう全部流してきた。いや違う違う違う。お前が一番泣きだよ。いやそうです。こういうのは絶版で一番ゲラはタバちゃんね。いやそうそう。あれはもうタバちゃん知ってる、あの隣の過去に塀ができたったんだね。へえ。でも笑わないよね。うん。だから俺はちょっと変化球を投げるわけ、たまっちゃんには、うん、隣の部屋に囲いができたってよ、あ、そうっすかって、これでゲラゲラ笑う、もうこれでゲラゲラ笑うかね、たまっちゃんね、本当にあのね、たまっちゃん貸す、売れない芸人さんなるほど、売れない芸人さんはたまっちゃん1時間6000円で貸すよ、なるほど、うん、絶対自信持つから、自信持つから、うん、何やったって笑ってくれるから、そうそうそうね、はい、そうだよ、ね、うん、でも俺は泣きはお前だと思うよ、いやー、その結構僕はね自信あります、今回は、うん、あ、そうですか、はい、あ、なるほどね、うん、絶対無理だと思う、いや我が輩はね耐えるよ、でもね、うん、あのねいや我が輩もうバトル絶対負けたくない、なるほどそうですか、もう負けたくないんで耐えるよ、うん、なるほど、うん、ここは俺はもう絶対だから何個か見たことあるから、うん、こういう雰囲気でこう来るんだろうなっていうのは、うん、なんかちょっと読めたりもするんで、うん、まあ、分かんないですよ、どの動画が来るか分かんない、うん、ちょっと頑張ってみます、なるほど、はい、じゃあ分かりましょうか、はい、であのアドレス見せることはできないんで、はい、アドレスだけここにやってもらって、はい、同時にやってもらって、せーのポチって押してから、はい、皆さんも2個ぐらいにウィンドウ作ってもらって、そうですね、こうで、あの自分でワイプ作ってもらう、そうそうそう、今ので楽しんでいただいてね、そういう、はい、2つの楽しみ方がある、そうそうそう、笑いで罰ゲームありましたね、うん、ただ、うん、泣きでは初めて、ね、この画面が来たら、うん、ここでちょっと顔がちょっと目が動き出したぞとかね、いや、やばいやばい、あ、ここで泣くんだみたいな、ね、泣きのポイントがね、なるほど、いきますか、よろしくないでしょうか、わかりました、じゃあ誰からいきますか、じゃあ一旦で、最初はグー、最初はグー、じゃんけんぽい、最初はグー、じゃんけんぽい、あいこいし、3番いこうと思います、なるほど、うん、じゃあ我が輩2番でいきます、あ、僕ごめん、俺2番いく、じゃあ若林さん番でいきます、はい、なるほど、あ、僕は、ね、あ、じゃあ1番いきます、いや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 、3番いきましょう、3番いった方がいいです、3番いきましょう、これ絶対3番の方がいい、そうですね、なんでかっていうとこいつすぐ泣くから、あ、なるほど、そこだけ我慢する、あ、いいんですね、うん、でも僕は泣かないですよ、だからこいつ絶対1分で泣くから、わかりました、1分耐えればいいんだもん、わかりました、なるほど、その基準は作らせた方がいい、わかりました、そうですね、うん、じゃあ若林最後で、あ、はい、じゃあ僕2番、はい、あ、いいんですね、あ、いいですよ、大丈夫です、絶対1分だから、プレッシャーになっても知らないですよ、あ、いいですね、いいですね、はい、じゃあここで、はい、まずじゃあカメラのセッティングしましょうか、カメラのセッティング、言うてね、私ね、サングラスなんでね、マスクしてサングラス取りましょうか、なんだなんだ、始まってみる、え、もうヨシさんが作られてる、うわ、やばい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 、これやばいってこれやばいよ、タイはタイ殺しにかかってくるよ、今までのキャラ全部殺すよ、なるほどね俺は絶対泣かない自信はあります、私も全然自信がない、一応泣かすことはあっても、泣いてしまうということはないと思うんで、うん、それやってたら物なんか作れないっすよ、どうしましょうか、これぐらい、いや、もっとだな、
角度を言いますね、うん、これぐらいは欲しいですね、うん、あ、いいですな、これで、こういう感じで、はい、おおい、どうですか、いいですね、いいですな、いいんじゃないですか、うん、これでいきましょうか、はい、では、よしさんからじゃあランダムで、ランダムでね、はい、ランダムで選ばさせていただきます、はい、そうですな、これもう、いや、寄れるだけ寄った方がいいんでしょうね、いや、そうでしょうね、ジャッジもあるんでね、うん、これまずいっすよ、悪いですけど、どれでいきましょうかね、じゃあこれでいきましょうか、はい、はい、こでもこれ長いな、うんうん、やっぱりどれぐらいか、でもこれなんか良さそうですね、何でもいいですよ、もう、うん、あの自信ありますから、はい、わかりました、はい、じゃあですね、アドレス、うん、これでございます、はい、はい、皆さん準備できましたでしょうか、皆さん準備できましたでしょうか、ちょっとスキップしましょう、このプライドは5万キロに、あ、まだスキップできないですね、いいですね、ではいきます、はい、スキップします、じゃあ、行きまーす、はい、ポチトラン、あ、びっくりした、実話らしいです、うん、なるほどね、実話らしいですよ、これ本当にあったんですよ、うん、ヨシさん、これ本当にあったんですよ、なるほど、実話ですよ、これちょっといいですか、はい、なんですかうるさい、いやいや、それ分かってらっしゃらないと思って、こっちから来るからね、あの、はいはいはい、全然ね、入る、入るね、はいはい、พรชัยอยู่ไหนน่ะมันทำเวรนี่หรือนะครับครูหมายความว่าไงมึงเคยบอกครูเขาทำไมThank you.
あ、はい、いい話ですね。あれあれ、いい話ですね。加藤君、これはね、これはね、はい、なんで、なんですかね、はい、初心向きです。あ、うん、あ、初心向きでございますよ。あれですか、初心者向けと。うん、そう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 。いや、すごいいい話だなって。あかん、いや、やばいよ。あれ、いや、だから最初の、最初のこれ長いなって言ったやつあるじゃん。あれはやばいって言って。あ、そうっすか。まずいっすね。あれはやばいっす。だから言ったでしょ、最初にしたらプレッシャーになりますよ、つって。てか、こいつやらないっすよ、そうですね。ねえ、ってことは、やらしいことばっかり言ったら。じゃあ、ちょっと、我が輩やりますよ。監督の我が輩やりますよ。いや、ちょっと待って。え？いや、俺ね、一個めっちゃやばいのあるんですよ、実は。これ選ばれたら、多分ダメ。いや、だからね、我が輩分かってる。我が輩はやばいやつ。俺多分ね、一個だけ、一個だけあるんですよ。これまずいって。はいはいはい。うん。いいでしょうか。しょうがない、俺ですね、次。はい、やーべ、いや、泣かないっすよ、うん、プロですから。大丈夫大丈夫大丈夫、プロがプロの。いや、もう我が輩これやられたら、はい、我が輩がやばいから先にやっとく、はい、これです。はあ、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 いきますよ。なるほどなるほど、はい、なるほど。はい、どうぞどうぞ。いきますよ。はい、ああ、もういきなり始めます。いきなり始めます。じゃあ、皆さん URL は、はい、今ここに、はい。じゃあ、もう大画面でいきますからね。大画面でいくの？大画面でいきます。はい、じゃあ行きましょう。はい、いきますよ。はい、よーい、スタート。なんであなたが泣いてるんですか。あのね、一つね、うん、物申したいことがあるんですよ。
我々ね、3人とも見てちゃダメ。おう、あ、なるほど、こうチェックしないと、チェックしないと、うん、いつ泣いてるか分かんない。あ、なるほどね。いや、もう、うん、もうダメだもん。いや、俺泣くときはもう、うん、多分、うん、これはもう証拠で出ちゃうから、うん、でね、もっと言っていいですか、はい、これは、うん、今見せてもらったやつが、はい、実はタイのね、はい、CM のわーって盛り上がったきっかけだと思うんですよ、はいはいはい、で非常にいい話なんですよ、はい、すごくいいんだけど、はい、ドラマをこう脚本とか作る人間にとっては、はい、実はもう見えてんですよ。なるほどなるほど。そう、読めちゃう。そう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 、ね、ああ先生がこれ、うん、あの子だなっていうのが分かるんですよね。でどうやって見せていくかっていうのが勝負だったりするんですよ。だから僕らとちょっとなんだかんだ言ってドラマ作る人間って、はい、どっか頭でっかちのとこあるんですよ。はいはいはい。うん、なら最後のなんていうのかな、シーンとか、はい、ああいうのってもうちょっとひねっちゃうんですよ僕。なるほど。うん。そっかそっかそっかそう。そう。だから、はい、そういうのを考えると、はい、すごく分かりやすくていいドラマなんだけど、はい、これは我慢できる。なるほど、なるほど。だから、何気ない、ありえぬなっていうのが入ってくるのをやられると、はいはい、多分、アウトですよ。なるほど。それを、あなたに、ぶち当てます、これから。はい。ちょっと待って、なんで。実は、お前が今のせいもやられてた。実は、これ、ちっちゃくするのどうするか。エスケープ。スキップ、実はこれ選ばれたら俺アウトだなっていう あったんです、はいはいはい、これはもう何回見ても俺泣ける。マジですか。っていうかボロボロ泣いてるんですよ俺。これ選ばれてたら多分アウトでしたね。なるほどね。うん、マジですか。それを天ちゃんにぶち当てます、はい、ということなのでぜひ、うん、じゃあ、ではまあちょっと、ね、もうねガチでも泣いてるんだよ。これが多分最高傑作です。マジですか。うん、だからこれ選ばれたらどうしようかなと思ってた。わかんねえ、もう泣いとるんだな。いや、泣かなきゃですよ。これ選ばれたら多分アウトだった。いきますよ。だからね、すごい再生数なんですよ、やっぱり。ああ、ね、結構言ってますね。言ってるでしょ。うん、まあ、他のもすごいんだけど、団地でしょ、これ。はい、はい。これが一番いい出来だから。しかも、これ知らねえ。いきますよ。これ見たことあります？ないです。なるほどね。これはすごくいい出来なんです。いきますよ。はい。皆さん、アドレスここです。じゃあいきますよ。はい。覚悟してください。これはね、どっからでも行けますから。はい。じゃあ行きます。你们要来 party 地方に。พ่อที่ไม่เป็นใบพ่อที่เหมือนคนอื่นพ่อที่ได้ยินในสิ่งที่หนูอยากบอกพ่อที่พูดได้แล้วก็เข้าใจหนูได
อาจจะไม่มีพ่อที่ดีที่สุดแต่มีพ่อที่รักคุณมากที่สุดดูแลคนที่ดูแลคุณไทยประกันชีวิตดูสิครับダメです。ダメです。おい、ちょっと待って。ちょっと待って。すいません、アウトです。違う、違う、違うんです。テングマンさん。いやいや、ナイス。卑怯な男が一人いるの。いやいや。後ろで泣いてる。あかん。ダメです。はい。父親はひどい。ああ、だから。いやいや。親父者は卑怯。親父者は卑怯。いやいやいや。もうあかん。いや、まあそうなんですけど、いや、これね、解説しましょうか。まあ、これみんなも見てると思うんですけど、はい、ドラマ、まあ、作る人間でしたから、はいはい、この CM のすごいところを解説しましょう。はいはい、まず、役者さんがすごいんですよ。はいはいはい。うん。お父さん役もそうだし、娘さんも、すごい芝居してるんですよ。はい。だから、全然、セリフなんかなくても、はい、その表情だけで今の状況全部見せてるんですよ。はいはいはい、はい、うん、うん、でその症状っていうかそういうのがすごく普遍的で、はい、そのタイの人しかわからないっていう表情じゃないんですよ、うん、親になったりその子供だった経験がある人はみんなわかる、はい、それがすごいんですよ、うん、うん、そうですね、ね、あれがすごい。ほんで構成がすごいんですよ。はい、いや、すごくいい。反則のオンパレードなんですよ。いやいやいや、父ちゃんはみんな頑張ってるもんね。いや、まあ、父ちゃんは頑張ってんの、うん、卑怯だよ。いや、だからこれは多分最高傑作だと思う。そうですね、うん、多分いろんなところで賞もらったんじゃないかな。うん、国際のね。これはあかんです。うん、これあかんでしょ。うん、これはあかんですよ。これはあかんですよ。そうでしょ、うん、ここでまた音楽がずるいんですよ。はい、うん、あれがね、あの乗せ方っていうか、そうですね、モリコーネっぽく、うん、うん、行くんですわ。なるほど、うん、これ多分最高傑作ですよ。はい、うん、3分間の中では歴史に残る CM だと思う。はい、うん、そうですね、これね、20年後見てもみんな泣きますよ。はい、そうですね、うん、だからね、本当にね、日本の CM なんていうのはね、高い金払ってね、うんうん、タレント名前のあるの使ったりとかして言うじゃないですか、はいはい、でも違うんですよ。本当実力のある役者さんでこういうの作った方がいいんですよ、はい、効果的だから。そうですね、うん、で最近日本人もこのタイの CM がすごく話題になるっていうので、はいはいはい、泣けるのを作り始めてるんですよ。はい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 、うん、そのネット CM っていうかあれで、はいはいはい、全然出来悪いの。まあまあそうですね、うん、こうしたら泣くだろうっていうのしか分かってないんですよ、はいはいはい、でもなんでこの CM がこんだけいいかっていう分析が甘いんですよ、はいはい、うん、お母さんお父さん出したら泣くよねっていうような作りしかできてないの日本は、はいはい、だからダメなの、うん、ちゃんとね分析したらこれはねかなり勉強になるんですよ。なるほど、そうですね、うん、音楽のタイミング、はい、音楽の盛り上げ方、はい、ね、でそれに何をぶち込んでくるかっていうね、うん、っていうか全部計算されてるの。それを計算してあなたが我が輩にぶち込んできたんでしょ。そう、落とそうと思って。それは何でかっていうとやっぱりね、うとはあかんって、怖くねえとか言ってもう天ちゃんにバトルをその戻していただきたいと。ああ、いやいや、これすごい感動してね、うん、もう涙本当に流しましたよ。それで何バトルか。そうそうそう、そのために泣かなきゃよかったですよ。そうそうじゃね、もし万が一吉殿これヤバかったの。ヤバかったです。ヤバかったな。いや、これは本当に俺もじゃあこれでって言われたら、はい、多分2分ぐらいのね、はい、俺はねあそこでアウトですね。バースデーケーキのとこ。あれは俺アウトです。確実にアウト。で、その後にまたずるいのが、またシアで先生に助けてくださいっていうシーンを、はい、織り込んでくる、はいはいはい。掘り込んでくるんですよ。はい、この構成力、はい。これがすごいんですよ、はい、うん。この人多分映画撮らせたらすごいの撮ると思う。ね、このディレクター。うん、っていうので、またあれじゃないですか、先生を一生懸命こうやって手話で説得してるときに、うん、その過去のそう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 、もうあれないですよ。あれずり、あのカットバックは卑怯、うんうん、あれは卑怯ですよ。あれは卑怯ですよ、うん、でも
あのね、日本のドラマがなんでつまんないかっていうと、はいはい、この卑怯なのを恥ずかしげもなくやらないんですよね。あのね、もっとね、すごい人たちがいっぱいいたのね、監督、はいはい、その監督がなんで、ほとんど消えたかっていうと、うん、これをやるとバカにされると思ったんですよ。はははなるほど。うん、その分かりやすすぎるっていうか、うん、はいはい、そのなんていうのかな、はい、あの尊敬されないみたいな形でやらなかったんですよ、はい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 、で難しい芝居と難しい構成で泣かせようとしたの、はい、なるほどね。でもこれをね、最近やろうって監督がいるんですけど、うん、はい、浅いんですよ。なるほど、なるほど。うん、だから、まあ、こんなんで泣くか、バーカバーカバーカってなる。はいはいはい。なるほどね。わかります？わかります。だから一時泣けるのがすごいブームだったじゃないですか。はいはいはい、世界の中心でなんとかとか、はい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 、今愛になんとかとか、はいはい、なんかいろいろあったじゃないですか。はいはい、あんなの、はっきり言って、ゲロゲロドラマです。はいはいはい。わ、見たことないですもん。あんなんで泣くか、普通って言って。うん。っていうんだけど、みんな、その、今までの、その、はい、優秀な監督たちが、はい、バカにされるっていうんで、はい、そういうのを作ったことがないんです。なるほどなるほど。だからあれぐらいレベルでも泣けたんです、ね、なるほどね。うん、ということなんですよ。うん、でもこのタイのこのあれは、はい、かなりレベル高い。いやいや、いつも思いますよ、うん、思います、思いますね。ああ、ということで、はい、決着がつきました。まあ予想通りといえば予想通り、うん、でもこれはあの、俺が選ばれてもアウトでしたよ。これは、これは無理なんです。あの、あのね、この映像に泣いてるんじゃないんですよ。うん。うん。これを作ったっていうことに感動してるんですよ。なるほどね。俺は。はいはいはい、はい、うん。うん。ここに描かれてるものは俺らは作れるんですよ。はいはい。ストーリーとかは。うん。うん。で、この構成も、多分、俺からすると、うん、俺も多分これやる。はいはい。うん。で、このシナリオも書く。はい。でもそれを実現させて、うん、そのすごいものを作ってることに感動するんですよ、うん、俺、うんうん、なるほどね。ああすごいなこいつって言って、はいはいはい、っていう感じなんですよ。うん、ねえ、これは本当に素晴らしい、いい、そうですね、はいはい、ねえ、うん、これもしょうがないでございます。これはしょうがないでございます。あとね、いや、うん、もう長いのになっちゃうからね、あれなんですけど、あの僕はね、これなんでね、よしと話して今日これにしようかっていうふうになったんですけど、はいはい、あのなんていうのかな、これからね、うん、九州がこうなって、はい、みんな泣かせよう泣かせようとするんですよ、うんうん、泣かせよう泣かせようとするんですね、はい、でも本当にいいもの、はい、本当に正しいこととか、うん、本当にその伝えなきゃいけないって言って作ったやつをちゃんと見抜いてほしいんですよ、はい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 、これからね、うん、これから、うん、ね、あのね、これだとウケるとかね、はい、こんだって感動してもらえるって言って安っぽいそのやつらのものを支持しないでほしいんですよ、はいはい、本当に本質的にドラマのすごいものを、うん、これをやんなきゃいけないんだって使命感持って作った、うん、そいつらのをちゃんと評価してあげてほしいんですよ、はいはいはい、ね、うん、だから賞味の話ね、はい、こういうようなんでみんなに見ていただきたいと。一個だけ、うん、僕がもう一つすごいと思ってるのがこれなんですが、うん、ちょっと URL をここに貼っていただきたいんですけれども、はいはい、これはワコールが作った CM なんですね。うん、これも実話らしいですよ。
ที่7เป็นนักศึกษาปีที่4เธอเป็นคนเก็บตัวไม่สุงสิงกับใครพอถึงเวลาเลิกเรียนเธอก็มักจะรีบกลับบ้านเร็วเสมอคนเขานินทากันว่าเธอมีลูกตั้งแต่อายุ18บางคนก็บอกว่าเธอมีลูกกับเสียที่คนสวยไม่ได้โดดเด่นอะไรแต่รอยยิ้มที่เธอมีให้จูนมันทำให้เธอเป็นผู้หญิงที่สวยมากสำหรับผมจริงทุกคนไปเลยอ่ะความจริงเรื่องอะไรเรื่องจูนก็ไม่เห็นน้องหอวะจะบอกไหมอ่ะคนอื่นก็จะมองเจนไม่ดีนะThank you.
ちゅうことなんですよ。どうですか。いや、どうですか。すごいでしょ。そうですね。これ和光が使ってます。何やってんですか。いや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 、まあ皆さんも一緒に見たと思うんで解説しましょう。そうですね、解説しましょう、はい、これがまずすごいのは、うん、まずワコールが作ってることなんです、はいはいはい、ワコールって言ったら、うん、基本的に、うん、綺麗なモデルさんが出てきて、ね、わーってやるんだけれども、はいはい、実は否定してるんですよ、はいはい、そういう美しさを、はい、うん、そうですね、ね、うん、で実は内面とかそういうやってることって、うん、女性っていうのは何なんだって言った時に、はい、ワコールが出した結論というのは、はい、女性のまず偉大なところは母親である、はいね、うん、女性は母親になった時にすごく偉大なものになる、はい、これが日本人が作るドラマなんですよ、はいはいはい、なるほど、うん、はい、でも最後の方に、うん、一番トップレベル終わりかけの時に女の子が足にひざまつきますよね、はいはいはい、あれ宗教的なもんだ、はいはいはい、感謝とそれを最大の、はい、イコール母親というものは母親だけではなく、うん、聖母に近い、はい、ね、うん、神に近い存在になれるぐらい美しくなるもんなんですよっていうことなんですよ、はいはいはい、ね、うん、それがすごい、うんうん、まあ僕あのお姉ちゃんすごい好みなんですけど決してブスではないと思うんですがそうですね、うん、でその全くと言っていいほど、はい、恋愛の匂いがしてないんですよ、うん、全くないですね。でもこれ実は男視点の、はい、女性にを愛して愛する愛し始めるきっかけのドラマなんですよ、うんうん、そうですね、うん、でも全然恋愛の匂いがしないでしょ、うん、全然しないですね、うん、これがもうすごいテクニックなんですよ、うん、でもこれ恋愛もんなんですよちゃんと、はい、あのマイケル・ジャクソンみたいなのが、うん、あれですもんね、好きなんですよね、マイケル・ジャクソンまあ、ピー入れてくださいね、まあ、いや別にそれはいいと思うんですけど、はい、彼の恋の話なんですよこれ、はい、実は、うん、でもそれを実は全然そんな風に見せないで、はい、もうガンガン攻めてくるんですよ、はい、たった7分間で、はい、7分って言ったら、ショートムービー的には結構な尺、まあ、うん、そうですね、うん、でももう十分でしょ、十分ですよ、グダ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 やらないで、十分全部伝わるんですよ、はい、それがこの動画のすごいところなんですよ、なるほど、うん、ね、はい、もう二の矢三の矢打ってくるでしょ、うん、うん、日本人はせいぜいそうですね、まあ一個でしょうね、うん、タイは違うんですよ、四つぐらいぶち込んでくるんですよ、ぶち込んできますな、うん、それもね、ボディ打ってくるんですよ、そうですか、痛いやつね、必ず弱ってくる、うん、すごい痛いやつねっていうのをちゃんとやってくるんですよ、はい、そういう、だからこういうのをちょっと見て、うん、日本のドラマのレベルを上げていくっていう、なるほど、うん、そうですね、風にしなきゃいけないんですよね、うん、そうですな、うん、いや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 はい、喜んでいただけましたでしょうか、自分7分間じーっと天狗が動画を見てるだけで平均年齢41歳の男がじーっと見てるだけで、いやいやいや、っていう話なんでね、ぜひ皆さんもね、はい、タイってすごいなと思っていただけ、うん、すごいです、タイはすごいですね、うん、だと思いますよ、はい、うん、だからどれだけ日本のドラマのレベルが低いかっていうのが分かってもらえる、うん、いや分かると思いますよ、分かるでしょこれ、ね、俺がいつもレベルが低いレベルが低いって言ってるのっていうのは、うん、こういうことなんですよ、はい、うん、全くリアリティじゃない、リアリティがないんですよ、うん、その日本のドラマは、はいはいはい、うん、どこかしら荒唐無稽に行きがち、うん、荒唐無稽でもいいのよ、荒唐、うん、無稽なことをやりつつ、うん、見えてるものは結構、はい、その普遍的じゃないとダメなんですよ、はいはいはい、うん、それが分かってないんですよ、なるほどね、うん、だから藤原竜也とかが重宝されるんですよ、はい、なるほど、藤原竜也この辺できないですよ、うん、いや僕大好きな俳優さんですよ、はい、俺も好きです、俺はあれだよっていう、はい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 、全部に濁点がつく、うん、そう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 だから言ったじゃないかーそうじゃないかー藤原竜也もうそうじゃないかこれ藤原達也、いや言ってますよ、そう特徴捉えてますよね、やっぱあなたのものものいつも特徴捉えるからね藤原達也、よくよく考えたら似てないんですよ、うん、声質だとか、まあ、しょうがないところがあるんですけどでも分かるんですよ、ね、相撲心得そう分かるんですよ、あります、うん、ね、こう
ちゃうじゃないか。いや、わかります。わかります。これが藤原竜也。山田孝之はもうこんな感じですね。そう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 。あ、ああ。こんな感じ。はいはいはい。それやってればいい。木村拓哉こうですよ。あ、いいっすよ。うん。こんな感じで、やるんですよ。ね、今一番やりにくいのは妻夫木。妻夫木はわからない。あの人はね。うん。やっぱり特徴ないっすよね。なるほどね。良くも悪くも。これっていう。だから藤原竜也好きなんですよ。わかりやすいから。非常にわかりやすい。うん。ちょっと今練習してますから。もっと上手くなると思います。なるほど。本人気にしてるんでしょ。あ、そうなんですか。結構。あ、そうなんですか。大げさな芝居だよって言われるのが。いや、そう、あれでいいと思いますけどね。もともと舞台の人ですから。そうそうそう。だからどうしてもね、大げさになっちゃうんですよ。うん。でも、それは変えようねって思うよね。はい。俺からすると。なるほどね。俺からすると。っていうのはやめようよっていうこと思いますよ。カイジとかそうなんでしょ。カイ、カイ、もう、だからバトルロイヤルからもう全然変わんないと思う。まあそうですね。もっと言えば新徳丸から全然変わんない。あの、バトルロイヤルはまだ抑えてたような気するけどね。あ、そうですかね。どんどんひどくなっていきますよ。こうやって、あの、モンスターズとかいうのを見たんですよ、ね。ああね。あれはもう絶対やる気ないもん。お母さんは、そうなんだろう。その間そんなこと言ってる場合じゃないね。そうです。あのメンヘラクソビッチが大好きだったんですよ。藤原竜也ですか。竜也様って言ってました。あ、そうですか。ちょっと考えた方がいいですよ、藤原さん。ねえ、はい、いつかやりましょうね。いつかやりましょうね。はい、今の倍派手に刺すから俺。なるほど、なるほどね。いいじゃないですか。まあそんな感じで泣きつかりました。今回の勝負は手熊さんということでよろしいですか。うん、やっぱり順番が良くなかったな。だから言ったじゃないですか。順番ですか。うん、俺が3番って言ったんだよね。はい、完全に落としにかかりましたからね。はい、ということで今回もマッチ天狗湾で行かせて、行ってもいただきたいなと思います。泣いた後、うん、行くんですか。そうです。怖いとこに。この落差がガチだから。いいんじゃないですか。ギャップがね。みんな泣いてる人いっぱいいると思いますよ。この後怖いとこ行くんですか。そんで怖い動画を見るんです。それでね、まあ調子に取っていただいて。はいはいはい。ね、わかりました。はい、ということで、はい、ここから先は有料でございます。後半もお待ちしています。またみんな一緒に行くか。